はい、それではですね、本日は、ジョングルの中にさせてもらって、前以前動画で出てた南千葉のジョングルの、あの例の藤原さんがいてるところに今来させてもらったんですけど、前回出てから1ヶ月ぶりぐらいに来させてもらって、ではちょっと出てもらおうかなと思いますので、じゃあ藤原さんよろしくお願いします。こんにちは。よろしくお願いします。いや、この間はありがとうございました。はい、ありがとうございました。まあ、実は動画的には久々な感じなんですけど、僕らはもう 2,3 回くらいお会いさせてもらっている感じですかね。はい、はい、で、まあ、後々なんで会ってたかっていうのは後で話はするんですけど、まあ、まず一旦僕 その出てもらってから、結構コメントとかでも藤原さんの接客受けたいとか、なんか藤原さんの話がすごい入りやすいとか、結構藤原さんに対しての話が多くて、はい、結構反響あったなって思ったりしたんですけど。はい、ありがとうございます。ここの南千葉のところにもお客さんが来はったりとかはした感じですか？そうですね、ちょうどアップしていただいたのはゴールデンウィーク中だったんですけど、そうですね、はい、もうその直後からやっぱりお問い合わせとネットで買うんですけど、藤原さんサイズ何がいいですかみたいな方もいてくださったりとか、本当にお店にもほぼ毎日のようにちゃんと結構皆さんYouTube 見てきたんですって言ってくれたので、すごい入りやすいいい方が多かったんです。たくさん人が来てくださいました。なるほどなるほど。結構僕の動画でこうやって出ていってもらってる方結構いらっしゃるんですけど、やっぱその中でもこうインパクトが多分皆さんあったと思うので、藤原さんって一発で覚えてるっていうのが、なかなか最初ってショップ店員の方とかっていうイメージで結構みんな覚えるけど、名前で覚えてるって多分よっぽどこう話聞いたんやろうなと。そうですね、結構やっぱデニムのこと聞かれたりとかする。そうですね、やっぱりデニムの話を一番多くしたかなと思います。それこそ履いていただいてたスラックスタイプのデニムのお問い合わせが、はい、一番多くて、やっぱり実際に履いてみた感じとか、僕が履いているユーズドのやつをこう説明したりとかっていうのが一番多かったですね。なるほど。やっぱ今こんだけね、オンラインとかネットで買える時代でも、実際やっぱ話聞きたい、付加価値1個持ってるんで、皆さんそこやと思う。僕も実際デニム買いたいなと思ったら、やっぱ藤原さんに聞くと思うんで、これ履いてみて、なんかおすすめなポイントありますかみたいな感じで、で藤原さんからこう話聞けたら、結局オンラインとお店は同じ値段やけど、やっぱ知って買えるんで、そうですね、それがなんか今こう人と人とじゃないとできひんやりとりですもんね。はい、チャリティーとかも結構やっぱりじゃあそしたら人気あったっていう感じ。そうですね、チャリティーがやっぱりなんか紹介していただいてから改めてレジ前に置いたんですけど、そこもすごい、そこめがけて来てくださる方もたくさんいて、トータルでそれこそ50万以上あれから販売できたので、本当にいいきっかけでまた岡山の豪雨災害の寄付ができたなと思います。ありがとうございます。なかなかね、そのいい取り組みでもなかなか広まらんこととかね、あったりとかして、まあ、僕の少ない中で、ね、こう見てもらう方がいてて、なんか共感してくれる方がいてたっていうのが僕も聞いて嬉しかったですね。今日ちなみに全然話変わるんですけど、アウトラストですか、パンツは？いえ、これまた違うやつなんです。アクールドットでもなくて。はい、これは全然違うやつです。あ、そうなんですね。今出てるやつなんですか？はい、いえ、これはうちの系列でドレサージュっていう、ちょっとこうインポートとか国内のブランドさんを扱うところがあって、ほんなら、じゃあドングルで扱ってるけどオリジナルではないと。オリジナルではないやつなんですね。はい、僕はもうバッサリカットしておく。違うのいい。まあどっちでもドングルでもうどっちにしても販売をしてるってことですね。そうです、そうです。このブランド自体はずっと取り扱いしてます。そうです、グラムランドで取り扱ってる。はい、で、あとちなみに T シャツをお揃いです。はい、あれやつね。仲良し。連絡してね、今日これで行きましょうとかなしに。そうですね、たまたまです。僕のストックがもうこれとあとチャリティしかないから。あ、ジャンブルのやつだけど。すごい偶然。これ意外といいですよね。なんか僕あんまりこうオーバーサイズなんか着たことなかったんですけど、一枚も全然着れるし、こういう感じでインナーにも着れるし、はい、使いやすいと思います。実はここに来て出てもらった理由っていうのが、その前回こうやって出てもらってから結構反響があったっていうところで、僕自身もその藤原さんにいろいろ聞きたいと思って、藤原さん、まあ、もちろんジョンブルさんもそうなんですけど、藤原さんにちょっと工場見学お願いさせてもらっていいですかっていうのを、ジョンブルの岡山にある工場があるんですけど、そこに工場見学させてもらいたいんですっていうふうに投げさせてもらって、
で藤原さんがこう窓口となってジョンブルさんと、まあ、僕とつないでくれて、で実際、7月、まあ、来月にちょっと工場の方行かせてもらって、実際そのデニムができていく過程、こうジーパンになるまでの生地からステッチからボタンからっていうのを全部こう見させてもらうっていう感じになってて、これは今回藤原さんがありきでできたことなんで、で何やったら藤原さんにも出張ということで岡山に来てもらって、はい、藤原さんと僕とあと工場長、デニムの工場長の、まあ、3人で、まあ、ちょっと回らせてもらうっていう形にはなってますので、まあ、それの、まあ、ちょっとこう告知じゃないけどこういうことさせてもらいますっていう感じにはなってます。で、まあ、ちなみにその内容とかどんな感じのことが、まあ、大体あるよっていうのって何かあったりしますか？例えばステッチがあるよとか布があるよとか。そうですね、デニムに関しては今多分本当に工場の中と3、4型くらいのパンツが同時に作られていっているような状況なので、うん、そのうちのまあ一つとかに絞って完成形見た上で、じゃあこれがどういうふうにできていくかっていうのを拓堂さんに見て実際に体験できるところはぜひ体験していただきたいなと思う。ほんまじゃあそういうロールみたいなでっかい生地からデニムになっていくっていうのを、はいはい、楽しそう。そこから見ていただけると思う。すごい楽しいですね。なんかその中で、まあ、もしかにこう見ていただいてる方でこうなんかこれちょっとやってみてよみたいな、素人がこれやったらどんな感じなんとかっていうのがもしあったらこうコメント欄に書いてもらったら、また藤原さんとやり取りしてちょっと視聴者の方からこのミシンやってよって言われましたとか、なんかこういうのできますかとかっていうのを、ね、はい、なんかやらせてもらえたらなと思いますので、なんか見てる方でここ見たいっていうのがあれば言ってもらえたら、極力多分僕も結構そのまま投げて藤原さんにわがまま言うんで、藤原さんも結構なんかそのまま通してくれるんで今回これが実現してるって感じなんで、もしなんか気になることあれば書いてみてください。で、まあまあ、今回うちの工場の見学させてもらうのは実はその、まあ、僕と藤原さんの感覚が似てるっていうところで、まあ、実現したんですけど、はい、これは案件じゃなくてっていうことなんですよね。はい、一応藤原さんが僕に対してこう案件やとあれかなっていうのでこう止めてくれてはったりしたみたいなんですけど、本当に僕がしたいことを藤原さんにお願いして藤原さんも乗ってくれたっていう感じになってるので、まあ、これは全然案件じゃなくて、でジョブルさんも全面協力でいいですよっていう風にやってくれてるので、もうこれは大人な話全くなしで、もうやりたいことだけをやってるっていう形になってますので、それもまあ楽しみにしててください。なんか藤原さんからその来月、まあ、デニムのことにしてもそうやし、まあ、お店のことにしてもなんかこう伝えておいた方がいいかなっていうことがあったりですね。まだ今現状作っているものが、拓蔵さんが岡山にいらっしゃるときに何を作ってるかがちょっとまだ判明してなくて、特別なんかうちとして本当に今拓蔵さんにこれを見てほしいとかこれを紹介してほしいみたいなのを何もなしでいきましょうっていうふうに話してるので、いいですね完全に僕もまだ分かんないです藤原さんは一切宣伝っぽいの全部省いてくれてるんで僕に通す前に一回フィルターで消してから僕にそういうのなしでいきましょうとか言ってもらったりしてるんで、本来ねこう宣伝することは宣伝しやなダメやとは思うんですけど、まあ、そこはもういろいろ協力してもらって、そういうのなしでやりましょうっていう形でやってますので、本当に純粋に岡山のデニムが作られていく過程を皆さんに見てもらいたいですし、何より僕が見たいっていう感じになってますので、楽しみにしてください。ただそうですね、やっぱりちょうどうちのパークスのお店に新人の女の子とかが入ってきて、本当に服好きでアパレルに入ったけど、そのものづくりの現場を見て職人さんたちやってるのを見て、で改めてなんかこの商品をしっかり進めて広めていきたいなと思いましたっていうのを言ってくれる子がいて、なんかそこがちょっとでも拓堂さんを通して実際にこうあんまり見れない風景だと思うので、そこが伝わればもう商品の紹介とかうんぬんで素敵なことだなと思うので、そこを楽しみに見てほしいです。藤原さんはこういう感じのビビッとくる感じの人なんでもう何回か会ってるんですけど、その時もずっとこういう話しかないっていうか、お金の話なしでもうそういうどういう風に人にこう伝えれるかとか、どういう風にこう洋服が伝わっていくかっていう話しかもうほんまにしてないんで、そういうところで今回出張に関して もう必ず藤原さんでお願いしますってジョンブルさんの方にもお伝えしますし、でジョンブルさんもそれをいいですよって言ってくれて実現してますので、はい、ぜひぜひ楽しみにしてください。ってことは、まあ、他は別に今は特にないですか？
ね。そうですね、特にないです、はい、っていう感じで、洋服の宣伝もなしでとりあえず来月って工場に行きますっていうだけの、まあ、動画だったんですけど、まあ、次回も多分結構な反響があるとは思うんですけども、はい、また岡山の方よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、以上、藤原さんでした。ありがとうございます。ありがとうございます。